静岡水道ごと株式会社の皆様、お元気ですか？私たちも元気です。これから私たちのサガスの手続きを報告します。次回の前編です。全部読んでください。ミスターパンです。全部読んでください。よろしくお願いします。過去にそういったら私は友達と一緒に食事に行って朝食を食べました。毎日私たちは授業が始まる前に学校の掃除をしました。毎日先生が文法を教える前に私たちの頭が横になるため算数をしました。文法の授業が終わった後、毎日私たちはラジオ体操をしました。そして筋力鶏肉や腕立て伏せや屈伸や歌の練習などをしました。昼休みに友達と一緒に話して昼ご飯を食べました。漢字の時間にハン先生が語彙を教えてくれた後、すぐに覚えさせました。私たちもすぐできたので、とても便利です。2月29日は皆さんのお誕生日なので、私は友達と一緒にケーキでお誕生日を行ってくれました。日本はどうですか？山はとても暑いです。皆さんもお体に気をつけてお仕事を頑張ってくださいね。私たちも頑張ります。今回の報告は以上です。ご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。